スタートいたします。シーガルスの監督の石川さん、よろしくお願いします。横須賀といえばシーガルスさんですから横須賀といえばシーガルスさんですからね、はい、上り上司じゃないですか。いや、逆の立場でシーガルスってどう見られてるのかなって思うし、そういうのもなんか聞けたらなと思う。なるほど、うん、2人がシーガルスに入ってきてからシーガルスが強くなったんですよ、これ間違いなく、うん、まあシーガルスちょっと低迷してる、その時はでもね、選手はそんな悪くなかったの。実際入ってみると選手は全然悪くなかった。人間性の部分とかさ、なんかその辺がやっぱり欠陥してるというか足りてないところがあって、その時の小6が今のコウさんか、いろんなところに見に行ったりとか練習がやったりとか、そこからちょっと強化していこうっていうところで入ってきたのがその子たちで、その子たちが中3になった時にクライベースで関東出た。目の前で見てたから。俺らはその前の試合でやられたのよ、テアト、テアトの。あ、そうだよね。あの時の SCH すごい強かったじゃん。まあいい台でしょ。そうそう、あの前川とかでしょ。あ、そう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 、熊谷戦とかさ、俺たちあとやっててさ、食いそうだったもんね、ほんと。そうっすね、残りあの時の熊谷相当よかったっす、ね、救いとかね、全国でも8ぐらい行ったじゃん。行きましたね。そうだよね、夏も冬も行ってますね。そうだよね、おっぱを倒してとか、そんな。そうそうそう、いや、そうそうそう、そうで、雨の中関東に出る瞬間を俺見てて、で、熊谷でフェスタってやった。そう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 、で、途中まで見せたんだよ。14かな、14。僕連れてってもらえなかったんですよ連れてったらそういう語弊がある。すいません。ゆうのすけとかは2年生になる時に僕入ってきたんで。そうだよね、はい、まあその前にいた選手が別に悪いとかじゃなくて、やっぱ挨拶とか練習室に遅刻してくるとかそんな状態からスタートだったから、やっぱ指導者次第じゃん、その辺のとして。だけどやっぱタレントも必要だし、うん、ちょっと、まあ、声かけるっていうか練習会でちょっとアプローチしてみたりとか、その辺ぐらいからかな、少しずつそういった入ってきてくれたの。トレーニングとかはしっかりしてるなって思ってて、でトレーニング僕実際見てないんですけど、毎年1年生のこの時期にこういうことやってくるなみたいなのって13リーグとか見てて僕なんとなく分かってて、 SCH の試合僕見に行ったんですよ、リーフに。でやられて、シーガルスに。であの時うちもう完全にポゼッション封じられて、で守備しっかりバーンってはめられたんだ。やっぱこういう時期にしっかりそういうことを教えられる指導者がいて、でまあこういう風になってるんだなっていうのはすごく感じて、やっぱちゃんとしたことを教えてるなっていう印象はあった。僕はこれはまずいなと思った、その時に。このまま続けてったら絶対いつかやられると思って、強かったって言ってた台とかも、能力であいつらは勝ってたけど、結局あの春から夏ぐらい僕が担当持って、その2ヶ月3ヶ月間はもうぐっちゃぐちゃになっちゃって、でそれを立て直すのに夏使って、高窓までもう出場権取ってたんで、関東大会までに行くまでには良かったんですけど、もうダメでしたね全然。特に中1だよね、やっぱ中1ってすごいその辺は大事だよね。気をつけますだけどゲーム見たら大体わかるじゃないですか、うんうん、どうなってるとかって、うんうん、だから去年それで1年生もいじめられまくっていやいやいや新2年生あ、でもいい子たちはいるかもしれないね、今の2年、まあ、3年もそうだけど2年生は結構キャラクター濃いよね。濃いですね。やっぱ中1ってさ、今ジョージ君が言ったようにちゃんとしっかり教えれば教えるだけさ入ってって結果も出るけどさ、やっぱ教えすぎてもさ楽しみ、中1ってまだちょっとそういうあるじゃん、それも大事にしていきたいじゃん。すごい難しいと思うんだよね、タツも。その良さもだけどちゃんと教えていかなきゃいけない、あとは人間教育もしなきゃいけないっていうところで、 そこがまず本当ベースになるよね、13歳って。だから13歳預かるって責任もあるしね。そうですね、うん、シーガルさんっていうのはこういうサッカーを目指してますとか、こういう選手を育成していきたいですっていうのは何か。一応まあクラブとして掲げてるのは、まあ戦える選手とかハードワークできる選手っていう、まあメンタリティのところはすごく大事に してるかな。オッパマがマイナスがあって、それにダメだったような選手、落ちたような選手が来るんだけど、3年間で逆に追い越すじゃないけど、まあそういう気持ちで入ってきてほしいっていうところがまずあるかな。なんかそれでいいのっつって、負けてんじゃないのっつって、それで追い越せんのみたいな形では言ってる。どういうサッカーをするとか、どういう、なんだろうな、例えばポジションサッカーとかカウンターサッカーとかっていうのはそこまで今は決めてないから、それぞれのコーチの選手の特徴とか、うんうんうん、だけど一貫してやってるのは戦えるかどうかみたいなところが、うん、一番大事だよね。個人を生かすっていう意味で言ったら、あんまり型にはめすぎない方が、うん、やっぱりね、持ってるもので特徴が変わるんでね、うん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 、その代によって少しずつやっぱ変わると思うんでね。でそういう意味で言うと、やっぱり個人を生かそうとしてくれる
チームなんだなっていう印象は今の話聞いててすごく思う、うんうんうん、ですね、毎年でも武器ある選手いるもんね。ドリブラーいたしさ、何年か前にすっげえキレキレのちっちゃい子でしたっけ、ジョーかな、ジョーですね、とかでっけえフォワードとか、いやー育つねと思って。でも後ろもしっかりしてるじゃん、ね、センターバックの選手とか、ね、高さとか強さもあって、うん、足元ある子もあるからさ、うん、俺がレアンズいる時にさ、ジョーチュンが見てたさ、あの台、ネルソンの台、ネルソンの台、あの台はもう忘れないですね、だってあそこからスタートしたのもんすもん僕、うん、あの台はほんとすごくて、中1でやらせてもらったじゃん、で俺たちもライオンズでさ、ある程度なんかいけんじゃねみたいなわけわかんない自信があって、じゃあちょっと SCH じゃやってみようかって言ったらさ、今でも忘れない、あの潮風と、あとあそこ全行のさ、全行土でさ、ボッコボコにされてさ、強かった、あの台すごかったのは、ベン途中から出るやつもみんな能力高かったで、探すで、この質出てないのとかって聞いたら、いやこいつ多分やり方変えればこいつ出ますとか、そんな感じだったよね。けど、そのリンちゃんって呼ばれてた子のボランチの子がめちゃくちゃ上手かったのを覚えてるんですよ。リンっていうか3年の途中まで出てなくて、うん、で高窓からポジション奪って関東大会とか全部スタメン、しかもさ、あの時のジョージ君のベンチのコーチングとかってあんま言ってないんだよね。あ、ちょっとポイントポイントで大底こうだぞみたいな、なんかあんま規制かけず伸び伸びやって、なんかこっちで言いたくなるじゃん、うん、言いたくなるけど、あ、こんなアプローチの仕方でこんな考えてできるんだっていう印象がまずあって、ああでもその1年生の時のジョージ君の関わりと、さっき言ったクラブユースの高窓、あ、熊谷戦の作りなんかとやった時のジョージ君は、あの時は結構違くて、結構勝たせるじゃないけど、あ、それで学年とかそれタレント性によってちゃんとこうアプローチの仕方してんだっていう、すごいなんか見てて、あの、なんだろうな、そういう色じゃないけどうまく出してんだなっていう印象。あれだ。いや本当に僕今この談義始まって褒められたの初めて。いやめちゃくちゃ嬉しいです。すごいな。やっぱ選手に結構助けられた部分はあって、いつも僕見る台がいいんですよ。SCH 集まってきてるでしょ、その、うん、その分。でもその中でもやっぱいい台なんだろうね。あの台が多分一番その多い人数から取りました。こうなってだってあの台も高間を取ったよね。高間を取りました。取ったよね。最後アイバン秋葉原かなんかでなんだっけ。20。そうだよね。秋葉原20。レイエスも強かったんだよね。レイエスは超強かったっす。一回も勝てなかった。そうだよね、僕は2年まで一緒、2年までメインで、3年の時はガールをメインで見て、あ、そうだよね、サブで男子見ました。ね、でもその時から お付き合いをさせてもらって、いつもグラウンドが落ちなかったんで呼んでもらって、あのなんかすごくいい思い出なんですよね。楽しくやってたからあの頃って、でそういう時からのお付き合いで やらせていただいてるんで、ね、いや我々がやらせていただきたくて、もう今シーガルスさんやってもらって変な感じになっちゃう。こう横浜でもシーガルスさんって言われるんですよ。行くんすかって言ってるんですけど、いいみたいなんでしょって言われて、いや普通にいいっすよっつって、ただ受かるかどうか分かんないっすよっていう話はしたりしてるんですけど、敷居が高くなってきてるイメージはあります。そうなんだろうね。いやだってちなみに今年の2年に今飛び級して出てるやつがいて、うんうん、そいつ一番うちの代で多分いいと思うんですけど、うんうん、あのシーガルさんダメだったわんで。そうなんだ。YS 行った子、はい、でもそういう子もいるよね。いますね。そういう子も全然なんかそっちだとさ常に試合出れる環境で伸びていくのもいいしさ、で決してねうちに来るからいい選手とかさうちに落ちたからダメな選手っていうくくりではないような気がするよね、うん、結局セレクションって一発じゃん。一回で見てるのがかわいそうというか調子悪いとかも当然あるじゃん。まあ厳しい方すればそこで力発揮できなかったらその子のその力なんだよって 見極めちゃったらそれで済むんだけど、何回か見るっていう可能性を与えたいよね。それが例えばセレクション1次セレクションを5回やって3回来て OK にするとか、今スカウトって形で見てもらってるんだけど、はい、その時の調子もそうだし環境とかもそうだし、もっと言えばセレクション自体でのチームのなんか編成とかにもよって力出せないとかあるじゃん、ね、だからやっぱ練習会とか含めてやっぱ見る数はできるだけ増やしたいっていうのはあるかな。その発揮ができないと、うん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 、でも普段から練習とか試合を見に行ってあげて評価をしてあげるものであればそういう緊張感は全くないし、で入ったら絶対そういうプレーをするじゃないですか。そうだからそういう取り方の方が絶対子供たちにとってはいいと思うんですよね、うん、ちょっと印象残ってる子とかの情報もあったりして、それがセレクションでパッて見た時に、
その時はあんま評価低くても実はこの子見た時にこういう力あったからちょっともう1枚残してみましょうかっていうところも出てくると思うし、この子供の可能性とか将来性みたいなの考えると、まあ、数はちょっと増やしたいなっていうのはある。うちもそれを今年度から取り入れるようにして、で理事長にお願いをして、やっぱレベルに合った場所でその叱るべき仲間とゲームに出ることが僕は一番いいと思ってて、やっぱりその苦しくなりすぎちゃう場所に行っても絶対無理だから、同じぐらいのレベルの選手とやる環境を作るのが一番いいかなと思ってて、そういう、まあ、ちっちゃい可能性だけどそれ拾って長く育てるっていう意味では全然、まあ、サブにいる子とか全然4番手5番手とかでも、まあ、取れるし、バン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 、いつもご視聴ありがとう。動画が面白かったらチャンネル登録よろしくね。バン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 。